体を守るために免疫機能、体の防御反応が活発化していきます。その免疫機能、防御反応が活発化することによって炎症を抑えるために、先ほどお話した白血球ですね、細菌とかやっつけてくれる細胞ですけれども、それが働いて、その結果発生した、生理活性物質、サイトカイン、難しい言葉ですけど、ホルモンに似たようなものなんですが、ちょっと違うタンパク質らしいんですけど、そういったものが出てきます。そのことによってそのサイトカインというものが血糖値を下げるために分泌されるインスリンですね。インスリンとかはよく糖尿とかご存知の方は知っていると思うんですけども、その働きを弱めるために糖尿病の症状が悪化するという流れになっています。ちょっと難しいことがたくさんあったんですけども、要は炎症が起きることによって、インスリンが血糖値を下げてくれるものなんですけど、それが働きが弱くなって糖尿病の症状が悪化する。なんか逆もあります。僕が聞いた話では、お口の健康が悪い方、健康状態が悪い方、介護を受けたような方が口の中脂肪だらけだって血糖値の高かった方がですね、衛生士とかがプラークを取り除いて口の中がきれいになったことによって、その関連性については学術的なデータはちょっとないんですけども、実際そのお口のケアをされることによって血糖値が下がったという例もあります。あるいは遺伝収素の場合ですけども、最近体の調子が悪いというのも、肩こりのひどいし、もう優れない。そんな方はですね、大体内科とか言われても原因がわからない場合も、噛み合わせが悪い場合もあります。絶対噛み合わせが悪いから体の調子が悪いわけではないですけども、その原因の一つにはなり得るですね。じゃあなんで噛み合わせが悪いことによって肩こりができたりだるいとかこういった症状が起きるんでしょうか。簡単にやると、例えば歯を食いしばったまま左右に動かしてもらうと、食いしばったまま動かすとその歯の重心というか位置関係が変わるのが分かります。ですかね。ゆっくりしっかり噛んだまま動かすことによって分かるんですけど、逆に言うとその噛み合わせが悪いと自分がまっすぐ立ってるつもりでもこんなふうに傾いたりみたいな可能性がある。そうした場合にやっぱりこの辺の血管の血行が悪くなりますので、そのことによって肩が動ったりとか、あと強鎖で作っていってこの辺つながってますから筋肉がつながってるので、そういった歪みによって肩こりとか腰痛とか、あるいは筋血上昇ということが起きてくる場合もあります。あるいは頭痛ですね。ひどくなるといわゆる腰痛になってしまいます。その他、全身症状として発症するですね。ざっと流してきたんですけど、少しは体の健康と歯の関係というのが、ご理解いただけたかとは思うんですけども、ところでここでちょっと話を聞いてですね、あなたのお口は閉じていますか？それはもちろん閉じていますよね。でも誰だったかな、若野花のお父さんまだ一緒なんですかね。スチュワーデスさんもちょっと口が回ってありましたね。ああいう方はどういう状況かっていうと、
いわゆる口呼吸をされてるんですよね。鼻詰まりとかで、鼻から息ができないことで口から呼吸をしていると、どうしても自然にこの辺が緩んで普段閉じているつもりでも口が入っているような状態です。そういった方にはこういった症状が出やすいです。口が乾くとか、息をかいているとか、ため息をよくするとか、あとこれは症状っていうよりは口呼吸の方特有なんですけど、ベロの先が下の歯の裏側に当たっている方は口呼吸をしている可能性が高いです。じゃあ口呼吸してない方はどういう状態かっていうと、ベロの先が口外ですね、その裏に当たっているということです。で、その口外の方になぜベロが当たっているかというと、ベロの筋肉が発達してるんで来てるんですけど、口呼吸されてる方は大体ベロの筋肉が衰えていますから、30分くらいまで気道を塞いでるんですね。だから呼吸するときに開けないと呼吸ができない。だからだらんとしてるからベロの先が下の歯の裏側についてるっていう状態になっているそうです。そういった症状ないでしょうか。じゃあその鼻呼吸と口呼吸の違いなんですけれども、それについてじゃあお話しします。まず鼻呼吸の方ですけれども、鼻から入った空気が鼻の線のですね、毛とか骨によって物をろ過します。で、この扁桃リンパ節組織の方で物を防ぎます。で、この気道を通るときに温められて加湿された空気を吸入するので、ここで、一番最初のところで異物をろ過して大きな異物も除いた後、加湿ですね、空気も乾燥した空気も湿気を帯びた状態にして肺の中に入れるので、クリーンな空気を吸うことができます。肩や口呼吸の場合どうでしょうか。乾燥した異物、ばい菌が入った空気どうなるでしょうか。乾いた冷たい空気がそのまま入っちゃいますね。異物も取り除かれないまま乾燥した空気が肺に入ります。これはどうでしょう。体にとっていいことでしょうか、悪いことでしょうか。本来は鼻を通った空気は温められながら加湿されて汚れは取り除かれて肺に取り込まれます。これが鼻呼吸です。つまり鼻は加湿機能付き空気清浄機なんですね。ところが口やベロの筋肉が緩むと口が開いて口呼吸になってしまいます。冷たく乾燥した空気が口の中の水分を奪います。そのため口の中は乾燥して雑菌が繁殖しやすくなってしまいます。で、補足なんですけども、その口の中が乾燥するとなぜ悪いかというと、乾燥するというか唾液が結局出にくくなっているんですね。で、唾液の機能としてはまずその流れで大きな物を取り除く、汚れを取り除く機能と、あと唾液中の殺菌作用で唾液をつけてくる、あるいは、そうですね、表面を濡らすことで、ばい菌から歯と歯茎に接触するのを防ぐとか、そういったバリア効果とかも出てきます。もう一つの機能としてはpH の調整といって、食べ物を食べた後虫歯とか歯周病などの原因としては、その虫歯菌や歯周病菌というのが食べ物を分解して酸に変えるんですね。そのことによって歯とか